とりあえず一旦チャンネル登録しよう。もうダメだ。はい、どうも皆さんこんにちは、コスケです。ということでね、今回もねやっていこうと思うんで、間違えてナンシーさんに物体を探してしまった。今日はね、今日何をやっていこうかっていうと、ちょっとなんか、もう宝箱、青い宝箱が出なさすぎて、まあ、多分ね、ストーリーを進んでないから、出んのやろうということで、ちょっとね、今回は、ちょっとね、検証してみようかなと思いまして、でも何の検証かっていうと、一旦この別のデータに、別のデータ開いて検証しようと思ったんだけど、それをやってしまうと、俺のね、自分のデータで検証できんからダメだな。てかもうさ、もうパート4ぐらいずっとシアレンスの迷宮。待って、こいつね、確かね、このキノコね、このキノコ毒食らわんのよ、だからダメ。このキノコはね、毒が食らわんからダメよ。あ、こいつらはいい。物体 X で、眠るから、よし。いや、マジでなんかさ、宝箱さ、でんくね？なんかマジで、この確率何パー？こいつら一緒のところに入れといて。起きた。やばい、何回か覚えてない。まだだ。やばい。よし、いけ。え？まだか？よし、倒した。だからこれでこいつも OK と。レベル100超えてもね、アンブロシアをね、ワンパンできないんですね。みんなこれ、ここマジで。これこう。で、これね、このワインっていうアイテム拾ったんだけど、これワインっていうアイテムね、めっちゃ強くて、敵を眠らせることができるんよ。で、見て、1、2、3。でもこんな感じでやってくんだけど、寝かせて、起きた瞬間にワイン投げることによって寝かせれるんよ。でね、本当にね、一つのエリアに一個は宝箱ゾーンがあるっていうことをね、教えてもらったから、もう今回こそ当てたいね。結構いいマップだからね。で、起きた瞬間、もう16回行ったかな？よし、行った。で、このまま、すぐに進まずに、一フロアに一個は宝箱エリアがあるっていうね、神的お話を信じて。あ、胸！待って、これ、ダメージ食らうね。死んだんじゃない俺、これ。くっそ、魔法使い。魔法使ってくるやつは、もう、総じて悪魔だね。で、俺が今これで何をやってるかっていうと、物体 X の材料。これで物体 X 9個できるから、いや、本当はね、武器で戦いたいんだけど、まあ、無理なわけよ。よし、木材入れーの。9、あ、待って、めっちゃ持ってるやん。10個。失敗作で、物体、さっきの物体 X 全て落としてしまったからね。さあ、行こう。てかもうね、最近ね、この、なんか俺、思ってきてるんね。え、旗、え、なんかめっちゃ同じやつでいっぱいおるんだけど。は？くっそ。まあね、もう、失うものがないとね、人間って最強ってよく言うやん。だから俺はね、もう今、死んでも、もう、生き返れるからもう最強だよね。で、俺がそう思ってることなんだけど、この動画さ、最強を目指すとはいえさ、本当にこれしかやってないわけよ。もう、途中からシアレンスの迷宮を、もう、なんか進めるだけの人になってるわけよ。果たしてそれでいいのかと。お、いいね。いきなりボス。で、こいつにはお休みしてもらって、これって重ねだけは、あ、やっぱできんのか。やっぱ寝とるモンスターにアイテムは渡せないらしいな。ブンブンブン。よし。
起きた瞬間、あ、いいえ。そうだね、これぐらいでいいな。てかあのさ、思ったんだけどさ、あの鉄戦火みたいなやつあんじゃん。あれってさ、敵にダメージ与えれるやん。もしも固定ダメージだった場合、めちゃめちゃ強いよねって話なんだけど、実際どうなんだろう、固定な、え、あれ？お金なんだけど。物体 X で寝たらお金なんか。よし、ここ。ここ宝箱絶対あるエリアだから。待てよ、あれね、こいつらね、あの、変な水の攻撃してくるから、まずあっちから。こう。大きいんよな。はぁ、最悪。最悪。もうお金ないからさ。いや、もう今ちょっとマジよ。もうこれ、ぐだっとるな。よし。よし。これ多分ね、下。あっ！やばい。待って。ねえ。来た。あ？防御力？ん？あ、なに？あ、あ、盾の代わり？なるほどね。でも待って。ねえ。強いのゲットできたんだけど。ねえ、やった。で、みんな、やっと進展があったよ。やった。マジで嬉しい。これさ、だって、この魔法を使うことによって、もしもだよ、敵に大ダメージを与えることができたら、え、やばいぞ。これだけでもし敵を倒せたら、やばい。俺マジで今めっちゃ嬉しい。もうね、これで敵倒すから。これってね、あの、この魔法って適当に打つだけでも、あの、スキル上がっていくんよ。だからこうやって、ほら、こう待ち時間にこうやってしっかりと打つと。え、てかさ、待ってくれんけ。なんか、え、待って。青い宝箱ってさ、こんなゴミみたいなのしか、やっぱさ、これゲームの進行度関係あるんじゃね？誰かちょっと調べて。ゲームの進行度本当に関係あるか。あ、でも、ちょっと待って、これめっちゃ強い。あ、ぶね！でもこれめっちゃ強いかもしれん。ほら、この吹き飛ばし効果がつくから。ほら。やばい。ほら、吹き飛ばし効果がなかなかいい仕事をしてくれる気がする。待てよ、グリーンね、ガチで。あっぶね！これマジ、先にね、この攻撃しておかんと、もうこいつね、あの、緑色の、あの、一番大嫌いなさ、あの、風魔法を使ってくるんよ。風魔法使われたらおしまいなんよ。え、でもこれで魔法系が出ることが分かったから、これでこれからもね、これやってって。え、てか、もしかしてさ、でも、これアンブロシアさすがにワンパンはできんのかな？え、どうだろう。これでアンブロシアワンパンできたらめっちゃいいんだけど、てか、これのスキルレベルが今、これが多分、アースなんだよね。うん、アース、あ、やべ。よし。倒した。いやー、これどうなんだろう。このゲーム結局さ、レベルゲーじゃなくて武器ゲーみたいなとこあるからな。ここ宝箱エリアだから。ちょっと待って。どう？うわ、やばいんだけど。エルフのマント。待ってよ、これ。防御力880。で、お守りが、やばい。ちょっと待って、これさ、防御力めっちゃ高くなったからさ。いや、でも武器欲しい。え、ちょっと待って、やばいよ。みんなこれやばいって。もうこれ、もう、わかるやん。え、もうこれ、俺結構もういけそうじゃね？この縛りさ、とうとうさ、もう俺に、こう、牙を剥いてくれたよ。いい意味での牙。優しい、甘噛みしてくれた。はい、もうね、こんな奴らマジで。まず、この遠距離してくる奴らから、こう、寝かしていくんよ。やばいんだけど。でも来たんだけど、完全にさ、もう俺の時代じゃん。要はまさに大海賊時代じゃん。いや、マジで嬉しい。え、これちょっと次回からさ、どんどん、やれること増えてくんじゃない？え、ちなみに、物体 X の強いところっていうのは、こういうね、魔法を使うキャラに対しても、魔法を使えなくなるんよ。
だから俺こいつらとかね、もうほんとただもう売るだけ。やばい、このでかちょ、このでかいやつら吹き飛ばんからちょっときついんだよな。倒した倒した、オッケー。なんか落ちとる、なんか落ちとる。鉄と、あ、失敗作か。超失敗作で、まずこいつ倒して、失敗作で、え、なにこいつ炎打ってくるの。ちょ待てよ、あ、やばいな、失敗作系がない。ほら耐えれるようになってる。やばいってこれマジでさ、もう来たじゃん、もう俺のこれ勝ちだわ。でもあとはその、あ、そうだ、これさ、アーサーさんがさ、アーサーって武器撃ってくれるんよ。でもしかしたら、ん、アーサーどこ、アーサー家におらんやん。え、アーサーさマジマップ上の、あー、なんかブロッサムさんのとこにおるわ。仕方ねえな、じゃああれはもうアーサーは頼らずに物体 X だけで。え、でもやばいよ、でもさ、これまだアンブロシアも倒してないのに防御力800以上のものを手に入れることができたってことだよ。でこれ控えめに言ってすごいからね。でこれで、できるだけ作って、あー、リュックいっぱい、リュックいっぱい、何がそんなに入ってるん。あ、これなんか卵とか、卵とかいっぱい入ってるんか。いやでもね、マジでこれ来たぞ。ちょっと、ブロードソードは1本残して、あとこのベストとかもね、いらんか、いらんもの全部売ってこう。でこういうね、料理もいらんわ。あ、ダメ、こういうのはね、あ、でもどうせ結局合成もできんからいらんかな。あの、家事代がね、結局ゲットできんっていうことなんで、まあ、こんなん持っとったところでしゃあないよなっていう話で悪いんよな。てか、物体 X さ、ちゃんと、いいね、めっちゃできた。で、一旦寝て、もう一回。じゃ次、これがでラストにしよう、今日の動画は。いや、マジでいいぞ。いや、もう、くっそ楽しくなってきたわ。まだ敵の攻撃食らってもさ、一発耐えれる。あ、しかもこれいいね。この、これいい感じの。で、一エリアに一個しかないっぽいから、もう取ったら帰る。シアレンスの迷宮はね、なんか結構その、なんか、普通の宝箱って、あの、道中のね、そのストーリーの進行具合で変わってくるらしいんだけど、シアレンスの迷宮はね、関係ないらしいから、でも、これで証明されたよね。俺本当に結構疑っとったね、マジでって。だって、最初に開けた青い宝箱なんかさ、変な槍とさ、剣だったんだよ。あ、いいね。こいつは、普通に、これ投げておいて、よいしょ。で、あとは、待つだけで、できるならね、この魔法攻撃力が高くなるような武器でもいいんだけど、あったら。これぐらいでいいんじゃね？ OK。はぁ！折れない象牙？折れとるやん。うい。OK、いいね。かわいいね。3200。待って、こいつさ、今までのモンスターよりも格段に HP 高いってことやん。じゃ、一応これ1個控えとこう。これね、こいつね、起きたら厄介なんよ。あの、大体のモンスターって魔法使ってくるから厄介なんだけど、こいつ普通にあの、素殴りが早いはず、確か。で、起きた瞬間に、寝かすと。で、多分あとね、3回ぐらいかな。よし、倒した。よし、で、これで倒したから、あと、多分ここの下がね、宝箱エリアだから、ここで宝箱取ろう。ちょっと待て。待って、ダメだ。ダメだ。このキノコのやつさ、あの、くらわんのやった。うわ、最悪だな。今いいとこまで。いや、敵多すぎ。いや、ちょっと今回はじゃあ、このいい防具ゲットしたってとこで終わり。終わりやな。はい、ということでね、今回はまさかのね、宝箱から、この、ね、防御力アップの傘と、
あとお守りと、これが一番すごいね、エルフのマント、これがマジでいいよ。防御力魔法防御の800ということで、これからもね、シアレンスの迷宮でね、ちょっと今度は武器が欲しいね。まだブロードソードだからね。ということで、こんな感じでございます。さようなら。